こんにちは、角田隆です。今日は私の好きなものについてお話をします。小さな声で第2回楽器。これは7コースのリュートです。7コースというのは弦が7つい張ってあるということです。この楽器は16世紀後半、主にシェイクスピアが活動していた時代のリュートです。正面から見ると涙の形、雫の形をしているなどと言われますが、裏を見てみると亀の甲羅か瓜を真ん中から縦に切ったようにも見えます。表面板の真ん中には響孔、響きの穴という響きを良くするための穴が開いてますが、リュートの響孔はさまざまなデザインで美しく装飾されていて、ローズとも呼ばれています。この丸いボディはくり抜いて作られているのではなくて、まるで長い笹の葉の形にスライスされた何枚もの薄い木をリュートのボディと同じ形の木型に合わせて貼り付けてあるんです。接着剤が乾いたところから形からスポッとこう外しますと、このリュートの背中ができるわけです。この表面の板は2ミリとか3ミリとかってすごく薄いスプルース材というんでしょうかね、スプルース材が一般的には用いられています。スプルースは松とか杉とか針葉樹の仲間です。ボディには楓、イチイなど、シバンには黒檀など、一体の楽器の中にいろいろな木が使われています。リュートの頭部にある糸蔵、ネックからほぼ90度近くの角度を持った構造になっております。この構造はリュートの祖先にあたるペルシャのウードや、遠い親戚にあたる日本の琵琶にも同じ、特徴が見られます。それから楽譜のこと、リュートは使う楽譜もリュート専用でタブラチュアという文字による特別な楽譜が使われます。今使われている五線譜のように音の高さを書くのではなく、どの弦のどのフレットを押さえるかが示されております。ではこの曲を弾いてみます。リュートファミリーって言ってファミリーがいるんです。これがまあ言えば典型的な一番
まあ、独奏にも伴奏にも使われるタイプの楽器ですけれども、もっとこれから弦が増えていくんですけど、これ7対ありますけれども13対ぐらいまで増えていくんですね。時代が進んでくると。だからこの大きさももっとボリュームが欲しいということで、このネックが延長っていうんですけど、延長がもっとこう大きくなって、で自分が立ち上がってもこうやってやっと調律ができるようなところまで伸びていってしまうんですけども、それでまあ無理したんですかね、だんだん廃れていってしまったというか、もう使い切れなくなってしまったというか、それだけが理由ではないんですけれども、竜頭は廃れてしまうんですね。もともとこの楽器は割と小さな場所で、まあ宮廷のある部屋で演奏されたり、まあ聴いたり楽しんだりされてた楽器なんで、割とこう個人的な感じのおしゃべりをしているような感じで、現在のようにお客さんがたくさん来て、まあ、ホールみたいなところで何百人もの人の前で弾くようなものではないので、でもまあ時代がどんどんそういうものを求めるようになって、オペラができたりなんかして、リュートも頑張んなくちゃというので、まあ、どんどん力強く大きくっていう方を目指したんですね。でもやはり途中で、消えていったのかな。よく人にリュートのどんなとこが好きなんですかって聞かれることがありますけれども、と音の小さいところですかねっていう、なんか不思議なふうに思われるんですが、本当にそうなんです。うち音の小さいところが好きなの。だから音が小さくなって消えていく、その間シンとしたスンとした間、そんなところが好きですね。よく、まあ、趣味でいろいろ集めてる器とかそういうものでも、その置いてある周りに静けさがあって、本当に そのものがそこにあるのに、あるから周りが静かになるみたいな感じだから、まあリュートが鳴って消えていく姿が、音が消えていく音の姿がよくよく見えていく、そんな演奏を目指したいなといつも思ってます。そしてそんなところが好きです。